富岡さん、ねえねえねえ。聞いてるんですか？校長、ツン。何をする？知らないんですか富岡さん。これは、人と人との距離をツンって言うんですよ。ツン、ツンって言うんですよ。ツン、ツンって言うんですよ。言うんですよ。やめろ、校長。落ち着いて、大丈夫よ。